これ塗っとけばもう最強です。最強しか言えねえ。やっぱこうラメとかね、華やかな感じがドレスには合うかなと思って、目をうるうるさせましたよ。おはようございます、松木です。今起きました。今日は結婚式です。私結婚式初めて行くんじゃけど、ちょうど先月 YouTube のコメントで、あの結婚式行く時用のメイクやってくださいっていうことで、あ、ちょうど来月結婚式じゃと思って、このタイミングで本当にあの結婚式当日にちょっとメイク動画撮ろうかなと思います。まあ、結婚式なんで、まあ、ちょっとあの華やかな感じでメイクしていこうかなと思うんだけど、髪の毛はあの友達の美容師さんに頼んだから、一旦ここで服着替えてメイクして、であの美容室に行くっていう感じで、完成形も全部取ります。今ちょっとこうむくみ取ってんすけど、美顔器で着替えてその服に合わせてメイクしていきます。はい、着替えてきました。カラコンも一応つけてきた。めっちゃナチュラルなやつで、ミュームのクラゲ、もうそればっか使うやんって感じやけど、もうカラコン一番お気に入りなんで、それがミュームのクラゲが本当に自然な透明感増してくれるみたいなカラコンつけたんで、早速メイクしていきます。まぁ、ちょっとブラウンのドレスなんで、後でリップとかアイシャドウとかは見ながら調節って感じで、一旦、まあ、大事なね、あのベースからやっていく。この後新しい推しクッションファンデ塗る前に、崩れづらくするために皮脂防止の緑、このメロンのカラーですね、プリマビスタです。これはちょっと毎日メイク最近あげたやつでもあのおすすめしてたやつで、これを最初に塗っとけば安心感って感じで、これ塗ります。まあ、塗る位置は顔の中心、顔の中心に伸ばします。どうなんだろう、結構結婚式ってさ、私ほんまに行ったことないけんわからんんだけどさ、長い二次会とか、まあ行けば三次会とかなる現場もあったりする可能性が高いから、やっぱ長時間崩れづらいメイクっていうのはやっぱみんな意識するのかなと思って、それこそ仕事でも長い現場ロケとかだったらこれ塗らないともう始まらないって感じで、はい、今中心だけここだけ塗ったかな。クッションファンデ、これ新しく出るやつです、私の動画でね。ドクターソアの 5G リフトファンデーション、これライトのカラーなんですけど、これがなんとあの日本製なんだけど、皮膚科が開発した顔がリフトアップされるクッションファンデっていうので、ちょめちゃ気になって最近使ったんですけど、マジで良くて、ほんと崩れんかったん。これ日本製っていうのも安心できるし、いらんもんが入ってないから肌にも優しいっていうのですごい良くて、これまだ今日で2回目なんだけど、前回一昨日ぐらいかな初めて使ったんだけど、マジで綺麗なのよ。言うてね、緑の下地使ったとはいえちょっと赤みがあるんですけど、ちょっとじゃあ塗り方がこうポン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 って優しくね、こう下から上に上げていくみたいな感じで塗るらしく、不思議じゃない、このなんかクッションファンデでリフトアップするっていう、ね、なんか皮膚科が出してるのもすごく説得力があるというか、ノンケミカル処方とか言ったかな、なんか結構韓国のクッションファンデってすごいカバー力があるんだけど、肌がピリピリしたりとか、なんて言うんだろうな、いろんなもん入ってて結構合う合わないが激しかったりするんだけど、これはしっかりカバーもしてくれるし、なのにカバーしましたみたいな厚塗り感じゃなくて、素肌が綺麗な人みたいな見せ方にもなるし、もうなんかマスクして歩いとったりしとったんこのクッションファンデで、で大体ね鼻の頭から取れてくじゃん、口周りがやっぱ蒸気で口の呼吸のあれでよれてくるんだけど、もうねこれつけた日全然よれてなくてびっくりしたんだよね。どう、今半顔塗ったんだけどさ、結構ちゃうくない、わかるかな、この素肌に近いけどしっかり赤みだったり、このクマとかクッションファンデ特有のベタベタ感もなく、すごい綺麗にね伸びてんのよ。もうこれの PR 案件かっていうような感じぐらい褒めてんですけど、全然そんなことなくてすごい良かったんで、みんな勧めたくて、はい、クッションファンデ塗れたんですっごいつけてるね。これ無加工でフィルターかかったみたいな肌になるの最高だよね。次コナ、これも毎日メイクで紹介した、最強です。このコナはもうこれ塗っとけばもう最強です。最強しか言えねえ。そのクッションまで言うても表面がサラッとはしないんで、一応ふわっとのせます。大きめな筆で全体にふわっと。フェイスパウダーを塗ったら次は、ローラメルシエのマットラディアンスベイクドパウダーの1番。これね、久々登場するかも。すごい綺麗なツヤが出るやつなんですが、まあ、すごいベージュよりかはベージュのすごい綺麗なツヤ感が出るハイライトになります。これを綺麗に取って、ツヤ感を意識したいんで、鼻の先にもヒューンと目頭、Cゾーン塗って、ビーグ山。
続いてシェーディングです。マストです。シェーディングはヘアメイク、いつも通り4番。毎日メイクで取り入れてたやつが多いからガチやんって思ってる方もいるかもしれないですが、ガチです。もう超楽しみ。結婚式か、なんか初めて見るしさ、25で初めてって意外だねって言われたの。結構みんなもう第二期ラッシュぐらいの年って言われて、楽しみ、めっちゃ楽しみな。どんな感じなんかなと思って。シェーディングはしっかりいつも通り生え際と輪郭顎下全部入れます。続きまして眉毛やっていきますよ。眉毛は、まあ、ちょっとお洋服がブラウン系っていうのもあって、まあ、眉毛もちょっと黄みのあるフラワーのカラーを使います。ヘアメイク6番。1,2,3個するぐらい、いつものフーミーのブラシでやれば綺麗にいきます。眉尻から眉頭にかけて、下から上に整える感じで、結構私はブリブリする感じより綺麗めな方が好きやから、髪の毛もその後タイトにしてもらおうかなって感じ。まあワンピースで後で全体見せるんだけど、ちょっと可愛らしい感じなんで、全部髪もメイクも可愛らしい感じだとブリブリになっちゃうから、ちょっとタイトで大人っぽい感じに仕上げてもらおうかなって感じ。はい、眉毛のパウダーはこんな感じ。続いて、眉マスカラヘビーローテーションの4番。眉毛の色抜きます。はい、眉毛完成したんで次アイシャドウやっていこうかな。いやでもアイシャドウちょっとバランス見んとな。リップ先やろっか。リップでバランス見つつアイシャドウも塗っていこうってことで、今日使うリップがシュウエムラのルージュアンリミテッドアンプリファイドラッカーの ALBR787 番。のせるとこんな感じの色味、色っぽい綺麗な赤、はっきりしてるカラーだから映えるなと思って。今回のメイクはこの赤をメインに、超綺麗な色で、これだと赤すぎるからちょっとねティッシュオフします。あ、ティッシュなくなった。ティッシュオフ。ティッシュオフしてこの濃さってすごいな。ご飯食べて持ちなそう。いいね。一旦ちょっと色味塗ったんでアイシャドウを塗ろう。今どっちかの色で迷ってて、どっちの色がいいと思う。オレンジ寄りのスクのアイシャドウパレットか、こっちエトボスのちょっと赤っぽいカラー悩んでて、ちなみにこのエトボスのやつは使ったことないんだよね。いやでもなんかブラウンのやつだったらこっちって思いそうだけど、あえてこの赤っぽいやつ挑戦してみよう。初アイシャドウで、まず明るいカラーを筆にとってまぶた全体にのせます。エトボスは結構ね評判いいよね、アイシャドウ。なんかカラーが綺麗だったりするからツヤ感っていうのかな。はい、続いてこのちょっとボルドーっぽいカラーを付属の筆にとって大幅乗せます。下から上に。おー綺麗な色これ。なんかねボルドーっぽいけど茶色みが強いな。綺麗な色、発色いいね。エトボス、ちょっと下も塗ろう。いいね。なんか結婚式ってさ、ドレスが派手やけどさ、通常メイクする人結構いるじゃん街中。もうちょっとメイク濃かったらバランスいいのになとか結構思っちゃってたんだよな。やっぱ顔が薄く見えんだよね。これが濃くいった方がいい気がする。攻めましょう。はい、ちょっとブレンディングブラシでぼかしていい感じになじませます。で次このちょっとカーキっぽいカラーを筆にとって、カーキなのかブラウンかな、このくの字にのせる。ボルドーパーンだとちょっと腫れぼったくなりがちなんですけど、こういうブラウンでちょっと締めていく、フォークの字なイメージ、黒目までので、またブレンディングブラシでなじませる。これ結構大事かも。こういうね深みのある色がやるときはブラシでなじませないと結構ねパンパンって乗っちゃう。チップでやるなんかももってのほかというか、指でもつきすぎちゃうからブラシが本当におすすめよね、こういう深い色は。うん、最後このちょっと薄ピンクみたいな色味をチップにとって目頭の涙袋に入れます。黒目まで入れる。続いて B アイドルのザ・アイパレの104番の本能のヌードベージュのカラーのこれがすごい好きで、このラメをのせます。目にとって一旦黒目の上にのせます。やっぱこれラメとかね華やかな感じがドレスには合うかなと思って、縦にトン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 。いいね、目に光が入るね。結構メイク感覚でやるからこうなんかわかんない、
なんでそれ選んだんですかって言われるけど、あ、でもアイシャドウとかの色味とかリップの色味とかの感覚はなんか大学の時とかにそれこそさ色彩を習ってたのよ。その服飾科だったのね私で、メイクコースだったんだけど、これとこの色は合わないとか結構勉強一応したからなんとなくわかる。で、同じ色を細いチップにとって目頭にのせます。くの字、目頭のくの字。はい、今ここのくの字にも入れました。こことここ、光を集めてね、目をうるうるさせましたよ。次アイライナー。キャンメイクのクリーミータッチライナーの何番だこれ、7番だ、7番。ちょっと深みのあるブラウンの色味を目の際に。インラインって感じかな、インラインでこう入れます。マジで描きやすいな、クリーミータッチライナー。はい、インラインきました。で、この筆、これは毎日メイクでも使ってた仕込みライナーの1番だね、ブラウンのカラーを最後ちょっと延長させる、ちょっと流れに沿って引くぐらい控えめな感じで。はい、目元最後にこの一番ハマってるマスカラ、エレガンスのマスカラ BK10 番、ブラックですね。マジで綺麗につく、ほんまに好き、これ絶対リピ買いする。もうマスカラ比較でこの間動画出したの見てほしいんだけど、一番綺麗だし、お湯落ちで落ちなんか全然にじまないし、一本一本ねほんと軽くつくから綺麗につくよ。この絶妙なカーブも最高だし、これのうん、伸びるね。下まつげもやります。下まつげもやりやすい、本当に。はい、目元完成です。次最後か、もう最後だね。最後はチークなんですけど、ナーズのブラッシュのカラー4078番。マジでね何でも合う、これまあベージュピンクっぽい感じかな。これ筆にとってちょっとリップが濃いめなんであんま厚く塗らずふわっとのせるぐらい、まあ、のせる位置はこうほぼね、結構チークは大きめの筆でのせるとこうバランスよくのって好き。あとこのナーズのやつマジで肌綺麗に見える。で、最後仕上げとしてコーセのキープミストを顔面に、切り細かい最高のせて、こういうスポンジで密着させる。これするだけでマジでヨレ防止なんでね。リップちょっとね中央だけに、さっきちょっと試し塗りでしたんで中央にポンポンと足して、グロスも足します。これマットなんでこのままでもいいんだけど、私は個人的に縦じわが気になるんで、大好きなディオールの22番、ちょっとだけのせるで完成かな。いいんじゃねえ、めっちゃ超いい感じになった。完成。お、さあ妹が来たんで妹のメイクして一緒に美容室行きます。美容室来ました。さえちゃんにお願いします。セットします。はい、セット完成。カイトに来てもらいました。カイトありがとう。ありがとうございます。行ってきます。